最大の特徴、それと一つのパターンで、肩の代償、これがもう簡単に、ね、ワンタッチに近い状態で1台で、6肩でも7肩何通りでもアジャストできるというのが最大の特徴です。以上でこの機械の説明を終わります。全部で12型のその型があるそうです。今広がりました。今鈍角になります。今見ていただくようなんですが、このようにこの幅の調整、これはポケットの型によってここで小のサイズから大のサイズまで、この1枚の板を利用することで、今あそこの手前のところの爪に素材を合わします。今底折りがされて、今度は両サイドを折ります。それで最後に先ほどの口折りが働いて、スチームを出して、作業終了です。